みいただけましたでしょうか。ただいま大阪国際空港伊丹に着陸いたしました。この飛行機は19番ゲートに到着いたします。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまで、シートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には、手荷物が滑り出ることがございますので、十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。座席の上の天井は低くなっておりますので、後ほど座席をお立ちになる際にはお気をつけください。また、お降りの際には、携帯電話などのお忘れ物をなさいませんよう、上の棚やシートポケット、座席周りなどをお確かめください。現在空港周辺の天候は晴れ、気温は11度でございます。早いもので明日からは3月がスタートいたします。春の訪れとともに皆様に幸せが訪れますことを心よりお祈り申し上げます。今日もワンワールドアライアンスメンバー J エアをご利用くださいまして誠にありがとうございました。